ヤフオクドームです。それでは今日のゲームハイライトで振り返ってみましょう。斉藤さん、立ち上がり東山三者凡退でしたね。まあ、素晴らしい立ち上がりでしたよね、ボールをよく切れてましたよね。そうですね、西川三振、松本セカンドフライ、近藤空振りの三振で村田、この今宮の第1号の先制のソロホームランで1点を取ります。さらにワンアウト2塁で内川レフト前、2点目、その後の初球のデスパイネのツーラン、これで4対0とします。先制攻撃です。2回の表です。東浜ライトフェンス直撃であと少しでホームランだったんですが、シングルヒット、ただ田中健介空振り三振、レアード石井和成とその後しっかりと抑えてきました。で4回の表、ノーアウト1塁から中田センターフライです。田中健介がセカンドいい当たりでしたが、赤瀬のプレー、ダブルプレーです。で5回の表、ワンアウト2塁1塁で、これもハードラックでしたよね。いや、このプレーはね、本当に大きかったですし、日本ハムは本当に痛いプレーになりましたね。ダブルプレーが2つ目で、7回の表、東山ツーアウトを取っていたんですが、レアードに第4号のソロホームランを打たれました。これで3点差。ただこの後をしっかりと抑えて石井和成、空振り三振。それで8回の裏、ワンアウトからじゃあ増井に代わっていますが、松田がヒットを放って今日初めてのヒット、この内野安打、二塁一塁、増井を攻めるで高谷三振、中村も絡みの三振でこれで0点。9回の表、サーテがワンアウトランナー2塁1塁という攻め立てられて、レアードホームランを打っているが三振。さらに代打のヤラも絡み三振、これで4対1ということで、ファイターズが10連敗になりました。今日のゲーム終わってみれば、初回の4点、これが大きく大きくものを言ったということになります。山下さん、はい、ファイターズ栗山監督の試合